どうも、笠原処理です。今日はですね、カラオケの YouTube を撮ってて、合コンのスタートは沢村さんのウェブミアップからっていう話をしてて、彼がスタートするっていう動画を撮った後に、スタッフから合コンの一連の流れって撮影できないですかねっていうことで、大体の合コン流れを発表します。まあ、このチャンネルでね、何回も見たことある人は聞いたことあると思うんですけど、まずは後輩が女の子を探して、で、会場は先輩が撮ってくれるんですよね。で、そこからは、まあ、何時にどこどこ集合って感じで行って、まあ、女の子が来ます。人数揃ったところで、何飲むって。で、乾杯して。で、その後はまあ、沢村さんのスタンドマイクからのちっちゃいミニギターで、アビーチのウェイクミアップが始まります。で、その時に坂本さんがギャラギャラ笑いながら、席順は女の子が来た順で男子が座ってるんですよね、くっついてなくてバラバラに。で、女の子来た時に坂本さんが「あー」とか言って、で、興味ない子が一番最初来たら「あー」じゃあ庶民の子座れよとかまずあの席順が発表されます、はい、俺も内心「うわ横来んなよ横来んなよ」っていう時もあるんですよ、はい、その時に高橋さんが「あーこんにちは」とか言って、あ、初期の横とか、そのでかいやつの横をついてとか言って、みたいな、はい、で、まあ、2組目も、まあ、可愛くなかったら、あ、やばくおめでとうとか言って田村さんとか言ってで、3組目が可愛かった場合はあんちゃんとか、あ、こちらでやるで、そこからさじ加減でね、隼人さんのさじ加減で席順が決まる時が多々多かったんですけど、まあそこから合コンスタートして、でもやっぱ話すわけですよね。女の子はやっぱ坂本さんとか沢村さんとか話したいわけですよ、うんうん、自分とかでは全然喋りたくないわけですよ、うんうん、そう、でも盛り上げて盛り上げて盛り上げて盛り上げ尽くして、どうにか気に入ってもらおうと思って、はいはい、そう、やっぱ爆弾処理は後輩の役目なんで、はいはいはい、ブスが坂本さんの近くにいちゃいけんということで必死になるわけですよ、この、はいはいはい、で、まあ、そこからね、徐々に席も近くなって、じゃあ女の子何も食ったよかったな、頼みやみたいな感じ、うんうんうん、で食事して、で飲んで、飲み歌とかめっちゃ歌ってですね、ほんとぐっちゃぐちゃだったんで当時、はいはい、もうベロベロになるんですよみんな、うんうん、前に一気、女の子にも一気させるし、流れっていう流れはないけど、とりあえずそんな感じで集まって正気の女の子にどんどん飲ませろっていう指示もありますし、なんかそれサインとかあるんですか？サインないっす。やっぱああもうこんな本当こんなんで、はい、サインだねこれ。はいはいはい。本当こんなんでしょ。野球選手って呼ぶときたまにそのごく一部ですけどプスプスって言うんですよ。へえ。野球選手同士で。今野球選手でこれやってる人は多分笑ってると思うんですけど、本当に誰かを呼ぶときとかはプスプスって言うんですよ。へえ。したら全員振り向くんで野球選手。へー、これやってみてください皆さん、特に巨人かな、プスプスってやったら、あ、仲間から呼ばれてるなって思うんですよ。へー、そうだから選手を呼びたい時、内々選手じゃなくて本当に呼びたい選手、坂本さんを呼びたい時とか振り向かせたい時は、うん、坂本選手プスプスじゃなくて早いぞプスプスってやったら絶対振り向きます。へー、すごい、あ、知り合いなのかなって絶対振り向きます 100%。 これ覚えてください。まあまあちょっと話されましたけど、プスプスってやってこうやってたら、あ、わかりました、自分も飲みました、はい、あの女の子にも伸ばせますみたいな感じなんですよ。で、爆飲みさせて、はい、ベロベロになってグループラインだったりとかどうするみたいな、うんうんうん、そこで先陣切るのが沢村さんなんですよね。へえ、あ、俺この子行くわいや、本当にね、沢村さんは特攻隊長というか、いいキャラですね。そう、恥を知らない、恥知らず、本当に恥ずかしさみじんも感じない人で、そうで、調子乗ってる女がいたら平気で「お前さんブス帰れ」って普通に言うし本当にその飲み方が綺麗だったりいい子だったら本当に世話しますし、本当にいい人ですよ、うんうんうん、どっかのペアがお持ち帰りをしないと、うんうん、その雰囲気になれないんですよ、うんうんうん、そうだから目上の沢村さんとか坂本さんが先に持ち帰るってなったらダメなんです。はいはいはい。俺が先陣切って失敗でもいいから、すいませんお先にみたいな、うんうん、この子で帰りますみたいな、うんうん、っていうて帰るやんか、それで俺が失敗しても別にいいやん、はい、したら次に坂本さんとか沢村さんがそういった話に持ちかけやすくなる、はいはい、そこまで後輩を考えると絶対に野球選手の合コンの後輩はプロフェッショナルではない。先陣切ること、うん、で、お持ち帰りがダメだったら本当に一緒に帰るふりしてっつって、うんうん、ホテル行かないからタクシー代渡して帰らせるからっつって、うんうん、一緒帰るふりだけしてっつって女の子持っていく、へえ、それがプロフェッショナルの合コンの後輩です。目配り、気配り、心配り、体配りです。はい。2軒目とかって行くんですか？ああ、ないっす。もう
一軒もう一軒で済ますパターンが多いですね。そこにはなんか食事、飲み物、デザート全部揃ってるんで、はい、うん、何でも揃いますんで、うん、基本行くところはね、うん、2軒目行くっていうリスクが大きすぎるですね、女の子と歩いてて。ああ、週刊誌とか。そう、あだから1軒目集合してそのままタクシー乗ってみて、うん、感じでしたね。笠原さんが今まで合コン参加してきて、はい、これだけは心得とけは3つとかあります？なんかああ、いいね、参加状みたいな。いいね。じゃあ今見てる野球選手の若手諸君、はい、先輩と行くときはまず可愛い子を自分につけないことっすよ、はいはい、合コンで息が上がって格好つけたいという気持ちは分かりますけど、まず自分に可愛い子をつけない。二つ目、先輩より目立っちゃダメ、うんうんうん、場を盛り上げてとかいう時はもう思いっきりはしゃいでいいですけど、目立たないこと、先輩が嫌な気持ちになる。三つ目は一番大事で、自分のプライドを捨てろ。おこれが大事っす本当に。はい、格好つけようなんて1ミリも思わなくていい、うんうん、プライド捨てることです。合コンで一番下の時は、はいはい、どんだけダサいことでも笑いに変えなさい、うん、深いな。深いっしょ。深い。後輩はタダで飲めるわけですし、はい、あわよくば女の子を持って帰れるし、はい、というところで一番大事なのがプライドを捨てること。うん、野球選手って本当にプライド捨てきれないですよ、はいはい、先輩とどんだけ飲んでても自分のことを一番かっこよく言ったり見せたがったりする後輩ってめちゃくちゃいるんですよ。うん、今この言葉を発して何人か頭を思い浮かんだんですけどそういう人たちってやっぱ合コンにあんまり誘われないですし、あーチーム内でも浮きがち。へー、うん、正直ね、うん、プライドを捨てること。プライドを捨てれない人はもう一人でガツガツ自分の世界入っちゃって、うん、周りの仲間たち男のことを見れなくなっちゃう。うん、この3つっすね、本当に。では、神髄聞いた気がしますね。神髄よ神髄、はい、今まで戦ってきた中の、うん、学びが聞けた感じがするっす。久しぶりにちょっと思い出せたわ当時のこと。プライド捨てること大事っす、はい、ということでね、皆さんもこれは社会共通して言えることだと思います、うん、上司の人と飲み行って合コンとかするときはプライドを捨てましょう。したらね、その場はね、しんどかったり恥ずかしかったりあると思いますけれども、長い目で見た時にその先輩から可愛がられてたりとかプラスになることが多いと思いますので、目先の金よりっていうじゃないですか、目先の女より長い目で見た男友達、野球しようよ。バイバイ。本日も動画を見ていただき本当にありがとうございます。この動画が良かったな、見たら楽しいな、面白いなって思う人がいましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。皆さんまたぜひ動画を見てください。よろしくお願いいたします。野球しようよー。